ゲームやりたくないの。もうね、効率よくね、意味のあるゲームの時間を増やして、無駄なゲームか排除しないとダメだってことに気づいてるから、これ。大丈夫、もうやんねえよ。さあ、なかなか難しいよ、実戦でしゃがんだりするって。まあそもそも見えてたんだろうね、俺と方向が。心音表示をちゃんとやってほしいよね。まあレースじゃないからやってみますか。そもそも見えてたんじゃない、俺が隠れてるところとか。そもそも隠れ場を使うとか使わない。待て、あそこの発電機って回ってた？俺回してねえけど、蹴れんの？蹴ってなかったっけ、なんか。蹴ってなかったっけ、そもそも。だからこれでもう速攻で来るぞ、もう。壁入らねえと無理だろ。遊ぼ、ボット並みのテクニックを使おう。噛んだりして。噛んだりして赤い。少しでもボットから学ん、あ、ボットのいいところは学ぶべきで、ボットのダメなところを学ばなくていいんだよ。ここさ。赤い表示さっさと出せよ、まずよ。32メートル。これさ、聴覚の障害の方のための、もうあるんでしょ？聴覚の、ほら、耳が聞こえない人とか、目でちゃんと見るために。困るでしょ、そういう人もちゃんとデッドバイやってもらわなきゃいけないんだから。お前、正気かよ、治療しろよ。もうこれ本当に、自分の治療はセルケアでします、俺の治療はしねえで発電機、大丈夫かこれ本当によ。あんたが負傷状態だったら俺も言わないけどさ、自分のセルフケア見てさ、俺発電機頑張って回してんのに、来た途端に発電機率先して回す、治療しましょうかってマナーとしてやるんだよ。本当のレオンがそんなことしねえわけねえだろ、一般市民の方が働いてさ、自分は回復してますねえだろ、んなもん。こんなレオンだったら誰が憧れんだよ。誰がバイオハザードやるんだよ。こんなレオンじゃねえから、なんだろう、人助けして、一般市民を助けるとか。俺が負傷状態で6割ぐらい回したのって大きいんだぞ、人のセルケア中に。長期戦を見据えて回復してもらった。ここでもう回復しないことで、所詮えらい目にあったから。ああ回復回復回復、この態度でもいいから見せるの。いい人は回すでしょ。
いやだから回復しろっつってんのに。もう無理よ。回復しねえやつらって。だから言ってんじゃん。うまいやつがやってんの状況判断なの。二人今この状態だから。いやーもうさー、上手なやつが言ってんの状況判断しろって。長期戦を見据えてやれ、最後の勝負の時に元気な人が多い方がいいっつってんの。レオンの位置バブ知ってる。最速でレオンの位置。バレたとしても最速で回す。早いのはヒロちゃんのツボ技。言葉へのエース的存在ヒロちゃんといれば本当につまんないくらいの人になる。治療しろ、もう状況固まってる可能性があるから。だから長期戦見据えてんだよ。あ、待て、どういうことよ。あれ回復まだできてねえじゃん。あれ止めたのこいつ。妥協度があるとか知らねえけど、まあいいや、本人が決めたから。ああ今日でも回すから、その分僕もそうだけどやってるから。でも俺すごいでしょ、むしろ遅えんだよてめえよ。止まれよまず。あと一つ触れればいいんだろ。マジでムカつくんだよそういう行動よ。止まれよまず。治療救助行かなきゃいけねえんだろ。だからもう状況判断ができてないやつとゲームできないから無理。俺の方がやっぱセンスある。これはヒロちゃんだと思います。美しい。ベブルボードロがフェンミンが上手いと思ってる。俺がまあ、逆境あったかもしんないよ。俺が正しいんだよ全部。救助に行かなきゃいけないんでしょ。だからたった一つ触れればいいからっても言うこと聞かないでしょ。どうやって助けるの、キャンプしてるキラーに対して。逆境あったんでしょフェンミンは。でもさ、救助面が困るでしょ絶対に。セルキ、逆境多少パーセンテージ何パーセントか早くなんじゃなかったっけ。逆境を使いたい、逆境の方が早いからじゃ多少。トーキラーだったら、クラウンってまああれがあるけど、クラウンのスピードよりも逆境使ってる方が早いから逆境の方でいいって言ってるけど、ただ問題点がね、救助面、まあ見てねえんだけど、救助面に問題抱えるって言ってる。セルキアがあったんだろうね。こっちは救急箱だったんだね。気持ちはわからないでもないけど、救助面に何抱えるから、わかんないよ。この人のプレイスタイルだから、もう通電後俺は抜ければいいから別に俺の中では問題ないけど、薬局かどうかがまずわかんない。あ、よし、ようやく長いトンネルを抜けたけど、
毒瓶あんま投げたっけ？わかんないけど。あれを投げた時のやつでしょうか。活発化状態がわかんないけど、食らうの早くなる方なのかな。ピンクじゃない方、白い方っつうのなのかな、わかんないんだけど、クラウン使ってみるか、後で。何のこっちゃかよくわかんないけど、多分白い方なのかな、活発。それとも白でも